うわーやば、うわーうわー。こんなところに草が生えてますな。これイラクサ科の何かですね。あ、見てください、あそこ、あれ毛虫がおりますな。あれフクラスズメの幼虫ですな。あんなところにもおりますな。あそこにはちっちゃい幼虫ちゃんがおりますな。こんなところにもちっちゃい幼虫ちゃんがおりますな。こんなところにもおりますな。フクラスズメはイラクサ科の植物の葉っぱを食べますんで、間違いなくこの植物はイラクサ科ですね。どうも昆虫採集の神様です。今ちょっと山の中の道走ってるんですけども、あ、今日はね涼しい気候でいいですよね。ちょっと涼しめです。ほんでね、ちょっとここになんか草が生えてるんですけどね、イラクサ科の何かが生えてるんですけど、見てください、なんかあそこ毛虫がいますよね。あれね、フクラスズメっていうガの幼虫なんですよ。よく見たらいっぱいいるんですよね。で、こうやってね、このヤバそうな模様の毛虫をね、こうつつくと、ほら、ほら。ピッて嫌がるんですよね。やめて、やめてっつって、いやいやをするんですよ。ほら、ピクピクピクって。めっちゃ嫌がってますね。かわいいですね。で、今日はね、このたくさんいるフクラスズメの幼虫、この毛虫さんを、たくさん集めてみようと思います。それではこの子からまず、はい、うわーなんか汁出した、あーやばいやばいやばい、うわめっちゃ汁出された、やば。はい、ごめんね、君も来て、ほら、うわー暴れとる。あー見てください、結構歩くのが早いですね。なんかあそこに黄金虫がおりますな。あ、これ筋黄金だな。この葉っぱについてるわけじゃなくて、そこ杉林なんですよね。これ針葉樹の葉っぱ食べますんで、この杉についてた黄金虫でしょうね。よし、はい、また取れました。アケビコノハの幼虫った、今度ほらいっぱいおる。本当だ、アケビコノハの幼虫、あそこにもね、でかいのが、ほらあそこ、あ、でかでかい子がなんかもしゃもしゃ食っとるかな。これアケビコノハって何食べるんでしたっけ。アケビ、アケビ、アケビだけ、アケビ、アケビだけ、アケビか、アケビ、あ、持って帰りたいけどアケビがその辺に見つかるとは思わないしな。アケビな、まあ、こんな葉っぱのやつを探せばいいんやけど。いやすごい、アケビコノハだ。アケビコノハっすよ。なんかちょっと独特なフォルムですね。ほら、あぶでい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 、ほら見てください、目玉模様がついてますね。こう目玉模様で天敵を驚かせるわけですよ。うわーすげえ。ここにもいますね。こっちおいで、おいでおいで、よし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 、ちょっと刺激したらね、手にポロって落ちてきますね。ちょろいです。また降りましたな。よし、ほいほいほい、うわ元気ですね。ほい、うわーやば、気持ち悪い、いっぱいおる、いっぱいすぎて気持ち悪い。これね、一匹一匹は可愛らしいんですよ。ほら可愛いですよね。一匹一匹は可愛いのに、なんか大量にいると何でもキモくなりますね。もう大量にいるという事実自体が気持ち悪いんですよね。これちょっと手にのしてみようか。これ手にぶちまけてみよう。ほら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 、うわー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 うわやばい、えぐ、この絵面やばい。ちなみにね、これ毒ないんで全然手に乗せても大丈夫ですか、無害ですからね。あーすごい感触、うわーあーやででででで、で、あ、なんか俺の、あ、アブがわしの血吸おうとしやがった、クソ、アブに刺されたがや。なんかフクラスズメって毒ないか、あれおかしいよなって思ったらアブやったかな。あ、逃げるな逃げるな、ちょっともうやばいって、これほらほらほら、えげつないって、あ、手がなんか排泄物でめっちゃ汚れと、やっばちょっとこれヒロポン助けてくれやばいよこれ、肩に登ってますね。いやーやだやだ、肩に来ちゃった、あ、肩でも排泄物を、おちゃんさんの服がめっちゃ汚れている。あ、私の服を汚すんじゃないわよ、うわー、ひどいわ、液体だらけ。
見てみてみんな。真っ黒な子がおるよ、これ。黒い色彩変異の子がいますね。あ、やべ、こっち俺の肩まで来やがった、マジで。あ、マジですか。あー、やばいやばい。ちょっと、あー、すごい排泄物。やだー、もうすごいよ、これ。自分で乗ってきてくれるまで待たないと排泄物ってやばいことになる。やばいことになるね。うわー。あ、ヒロポンの足に、ヒロポンさん足に行ってますよ。来てますね。やだー。意外と動きが早い、この子たち。この子たち動きが早いのよ。やば。困るわ、本当に。いやー。ほら、もういっぱいいるんすよね。うわー。手が。手がやべ。手がすごい。手がほら、もうやばい。手が悲惨なことになったわ。やばそうな毛虫大量に乗せたらよ。この子たち。この子たちやばいわ。吐くから。あー、どっか、まだわしの背中におるかな。あ、います、います。2匹います。でかい子が2匹おりますよ、ほら。うわー。おーちゃんさんの背中にべったりついてますね。うわうわうわ、悲惨なことになったね。うわ悲惨ですね、これは。うわー、うんちおしっこがすごい。やだー。あー、まあまあ、こんなでかいのがおーちゃんさんの背中にありましたよ、2匹。やば、うわ、でかっ。怖っ。怖っ。おーわあ、1匹逃げようとしとった。お前逃げられると思っとんのが。ちょっとこれサムネ撮るか、じゃあ。サムネ撮る。サムネ撮って逃がそう。あ、まだ足元におったよ、ほら。潰しちゃいました。いや、大丈夫、生きとる。潰さんだ。うん、足元、足に登ってこようとしたから気づいて。あ、いっぺんにね、一箇所逃がしちゃうと餌の取り合いになっちゃうんで、少しずつ逃がしていきますね。この辺にはこの子たち。はい、バイバーイ。この辺にこの子たち。はい、バイバーイ。この辺にはこの子たち。ほら、強く生きるんだぞ、お前ら。強く生きるんだぞ。この辺にはこの子たち。元気でな、元気でな。ほら、元気でな。あとはこの辺に逃がしておいてあげましょう。さあみんな、元気でな。バイバイ。はい、すべて放ちました。そしてもう手はね、悲惨なことになってます。もう手が青臭いですね。いやー、みんなもうフクラスズメの幼虫は毒はないんですけれども、毒なくて害はないんですけどね。フクラスズメの幼虫毒はなくて無害なんですけども、大量に手に乗しちゃうとね、やっぱあのゲロ吐いて手がね、もうイモムシのゲロまみれになっちゃうんで、皆さんはね、乗せない方がいいと思います。いやー、大変なことになってしまいました。もう怖いよ、フクラスズメ。もう一生分見た気がするね。当分見たくねえな。あー、やばかったわ、本当に。うわー、うわー、うわー。